ほいっつってほいっつってこれを開ける開ける。なんと私今何をやってるかと言いますとですね、ここにいるんですよ。ここに東京渋谷センター街総本店ヤロラメさんに来てます。でカップラーメンを今から作ろうというね、何をやってるのかいまいちよく分からないんですけど、まあいいかな。お湯お湯これはバリ方でいただきたいと思います。ペローンオープン。こんな感じです。はい、どうもすいません、ありがとうございます。はい、この中にこれを入れるわけですね。ちょうどね、いやー透明透明透明では、ヤローラーメンさんのお店で、ヤローラーメンさんのカップラーメンを食べたいと思います。いただきます。頼りだいぶすっきりしてる。なんか麺太いぜ。なんかトウモロコシみたいな香りするね。あ、うまいうまい、普通にうまい。これけど、多分秒でなくなるぞこれ本当に。なんか思ってたより本当だいぶすっきりだなこれ。なんかタンメンって感じ、なんか濃厚タンメンって感じ俺の中で。野菜感が強いっすよ。おおすげえ。おお、はい、先ほど申し上げた通り2皿目は、焼き野菜トッピング実店舗全然違うし超うめえこれ絶対やった方がいいです。炒め野菜あのご自宅でやるの飛躍的に変わりますよ味が。むちゃくちゃうまくなるなこれ。あのスープにめっちゃ合うわ。餃子あと何分ぐらいですか？餃子あと1分で上がりますけど、ごめんなさい。あと1分で上がります。これもやしとキャベツ炒めたのを乗ってるだけでだいぶ違うぞ。格段に格段にスーパーになる。すげえうまいこれ。スープのクオリティがめちゃくちゃ高い。いや本当にすんげえうまい。これこんなに変わるんすね。俺はこれ入れた方が好きだわ。
もう全然違う。手間って大事なんだな。今ね、これ撮ってるのね、もうすぐ11時ぐらいになるんですよ、夜の。やっぱさすが渋谷ですね、すごい。おはようございます。おいしょいやね、今これ86万でシャツ着てるね、こちらのお店のね、渾身の一杯で、その中に書いてる方がね、これ持ってきたぞ、これ野郎ラーメンさんってね、ノリがいいですね、これきっとね。絶対これ入れよ、俺これ僕ね、絶対やりますからね、これ、本当に。おこれとかね、ちょっとだいぶちょっと YouTube っぽいっすよね、これね。これいいんじゃないかな。チャーハンですね。チャーハン中でいきましょう。ありがとうございます。はい、どうぞ。ちょっとね、やっぱ彼はね、ちょっと溶かしたい。ちょっと彼は溶かしたい。いらっしゃいませ。ありがとうございます。ありがとうございます。来た3杯目。デローン。じゃあ僕、宣言通り、ちょっとこれ溶けちゃうのあれなんで、バターを入れたいと思います。なんか想像はつくんですよね。ちょっとね、色がポタージュっぽくなった。ちょっと見づらいか、ごめんなさい。たまらん、これむちゃくちゃうまい。だいぶ濃厚になる。味にいっぱいあるんで、もう思いついたらどんどん入れていこうと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。野菜を入れるとうまいのかな。コーン入れるとめちゃくちゃうまくなるよ、余計に。これコーンって、これコーンって野菜なのかな。クモス。もしご存知の方いたら、ちょっとコメント欄の方にお願いします。俺の予想は野菜。うまっ。でも、すごい冷静に考えて、合うに決まってるよな、普通に考えて。見ようかな。魚介系シーフードアサリもあるんだ。アサリも入れてみようかな。はい、4杯目もう全員入れします。これ溢れちゃうかな。溢れちゃうんで、はい、どうぞ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
魚介が合うのかっていうね。まあ、香りはデフォルトと変わらないですね。デフォルトの麺ラーメンとカップラーメンと。うまい。あ、これすっげえうまい、これ。あ、これ多分あれだ。これ多分ですけど、これ汁入れたのがポイントだと思う。あ、これすんげえうめえ。あ、多分ですけど、今ホタテとアサリだけど、例えばちょっと高いけどカニ缶とか多分合うと思います。これはご飯目いくぜ。ご飯目はツナでいきます。ツナ缶なんとなく想像つきますよね。今ね、見た目的にはツナビャーでツナのオイルで膜張ってる感じになってます。味噌ラーメンとかよく買ってるじゃないですか、ああいう感じ。匂いが、あれ、なんか意外とツナは存在感ないな。なんかね、これは好き嫌い分かれるな、多分。僕は正直6-4で合わない方だと思う、うん、でも別に食べれる食べれないのレベルで全然食べれるんですけど、これはね、分かれるかな。あ、でも、いや6-4でいい方かな。まあ、そんな感じです。これマヨとかぶち込むのありですか。ツナマヨのマヨぶち込むのありですか。おっしゃー、ツナマヨにします。一緒一緒、宮野さんこういうのにオッケーなんですよね。楽しい。どうなるんでしょうね、これね。まあ、ツナもオイル入ってるんで油に油って感じですけどね。油ですけどね。見た目がなんかクラムチャウダーみたいになってます。スーパーうめこれめっちゃうまい。これなんだこれなんかこのカップ麺とツナがの相性がなんか微妙だったんですけど、このマヨが手つながせてくれたみたいな感じになってる。行ってみようかな。これが6杯目です。もう全入りします。おっ、ほぐすとこから、ほぐれない、食っちゃえ。めちゃくちゃうまいぞ。本当においしい野菜スープにコンビーフぶち込まって感じです。だいぶね、だいぶほぐれた。ほぐすとだいぶ存在感なくなりますね。
はい、6杯目の完食です。袋の、これは第7区はこちら、ミートボールでいきます。おはようございます。はい、次に行こうかな、それは。はい、どうも、いらっしゃい。結果そこそこ攻撃力のあるビジュアルになりましたね、これね。うん、デドって感じです。あの、FF でいうなんかメテオみたいな感じです。これもう分かる人にしか分かんないと思いますけど、すいません。隕石が落ちた感じです。あ、もう香りがもうガゼンミートボールだわ。じゃあもう行きますね。あ、うまい。あ、これいいよ。ありがとうございました。あ、これすげえうまい。これめちゃくちゃ合うわ。ありがとうございました。お待ちしてます。7杯目完食です。こちらが袋8杯目でございます。うん、宣伝通りカレーでいきますね。こんなね、いい機会ないんで、もうがっつりいきますよ。ドバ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 いっちゃいます。でもこれも入れちゃうか、これもな。ちょっとこれ混ぜるともうカレーラーメンって感じです。で、もうね、匂いがすでにいいんですよ。もう味知ってるから僕これの。成果も分かんないですけど、もう声を大にしてます。カレーめちゃくちゃうまいです。すごい好きな味。あ、うまいわ。うまい。いわゆるあれです。いわゆる来ました。9杯目。宣言通りビッグカツいきまーす。あ、ちょっと細い。2本ぐらいぶち込もうかな。ずぶし。これを入れた変化だから。やっぱこれとんかつなんで、一応って言われました。あれか。カツなんで、ソースのね、入れないかと思うんで入れます。これぐらいしないとね、分かりませんよ。あー、なんかね、皿うどんにソースかけた時みたいな感じ、香りは。いいとこだと思うね、すごく。これはね、ダメだ。これ俺ダメだ。このね、このカツラ俺ダメだ。これ違う。もうダメだ。ソースラーメンって感じ。うん、すごくいいこれ。これすごい好きだな。すごいよ。
種ラスボスですね、これが。僕日本一納豆食べてる男と言っても過言ではないぐらい納豆毎日食べてるんで、誰よりも納豆を作る早い自信がある。先に混ぜるとあの粘り気がね出やすいっていうのをテレビで見たんですけど、なんか最初にある程度混ぜてからこう打ち込むと。で、僕は1回の食事で納豆3パック食べます。かけため2桁の10杯目です。納豆いい。粘り気がなくなるんですね。糸引いてるのは草切れて豆みたいな。納豆の存在がそんなない。あ、ある。あ、あるわ、うん。あ、粘りで死んでないな。まずはこちら、もう用意してますね。プリン。よいしょ。11杯目。こちらプリンちゃんを入れますよ。200g で超ギリセーフです。皆様 200g 以上の時は溢れるってことを覚えてください。 200g で表面張力ぐらいな感じ。ちょっとスープ先飲んでいいですか。あの崩す運動の前にちょっとこぼれちゃいますね。まだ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 融合してないです。でもなんか若干ちょっと甘い汁。おっしゃ、いきます。おっしゃ、ありがとうございました。ありがとうございました。おっしゃ、ただ割ろうと思ったら麺すくちゃった。甘いな、香り。あ、ごめんなさい。あ、香り甘いな。これもう完全にプリンラーメンですね。これ完全にプリンラーメン。やったしろぞー。ハハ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 あ、
な。あれ、なんか不思議な気持ちですけど。あのラーメン感ははけてゼロです。もう 100% デザート、味的には。なんだけどなんかなしじゃなくなってきたわけね。いや微妙だなこれ、もうすぐ微妙だわ。出るんですね。めちゃめちゃにお菓子飲んでみようと思います。いや、これねめちゃくちゃ混ぜるとコーンポタージュみたいな味になる。これなしじゃねえな。いや、これなしじゃねえぞ。なんだこれ、むしろうまくなってるんだよ。いやマジコーンポタージュだ、コーンポタージュ、とろみも込みで。ぐちゃぐちゃにしないでプリンとラーメンって分かれてる状態で食べると 100% なしですけど、これ混ぜるとめちゃくちゃありになる。これねコーンポタージュだ、本当にとろみも込みで。これ初めて俺スープ全部飲むぜ。これすげえありだわ。わかんないことってあるんすね、本当に。もういよいよラストの一杯となりましたね。これはもう宣言通りこれでいきますから。これ200ミリだから入るな。さっき200までは入るってことは立証されてるんだよ。めっちゃ反射してるでしょ、めっちゃ白なんです。あ、言えるのは全然多分ありです。なんかね、まあクリームだからと思うんですけど。別々感はないですね。手をつないでない感はない。手はつないでるんですけど、ちょっと待ってください。手はつないでるんですけど、
ないわ。これはやばい。これはちょっとやらかした。とりあえず12杯ございます。ここでですね、はい、さっき気になっていた僕の気になっていた誰が俺が王道派の1位と変わり種の1位を発表しております。まず王道の1位はもう決まってます。炒め野菜、これはねもう間違いない。本当にもう超うまかった。なんでご自宅でちょっとだけもやしとキャベツですよね、ニラを炒めたやつを乗っけるだけでもう飛躍的に美味しくなります。本当にスーパーうまくなる。これはもうね多分王道派の1位僕なので、変わり種の1位はこれね意外と当たり多かったんですよ。これとこれなんですよね。プリンとミートボールなんだけど、あのね、本当に全部溶かした後のなんて言うんだろうな、コーンポタージュ感というか、デザートではなくおかずになるんですけど、ちょっとだけ甘いんですけど、これは素晴らしく美味しかった。で、その次がミートボールかな。これも相当美味しかったです。これもあのね、多分ね、想像してるよりだいぶ美味しくなります。相性がめちゃめちゃ良かったって感じかな。うん、バババって今言っちゃいましたけどね。ワーストも言いましょうか。あ、わかるっすね。はい、アイスです。はい、すいません。あとね、そうだな、それ以外は全部はどっちかというと当たりの方だったっすかね。まあ、この辺ちょっとやってないんで、豆板醤とかね、豆腐とかちょっとわからない。なんとなくこの辺はまあ味の想像つくんであれなんですけど、はい、というような感じでお送りさせていただきました。マックスに、やろうラーメンさん、東京渋谷センター街総本店にお邪魔して、こちらの濃厚カップ麺、こちらの、味変のどれが美味しくなるかというのだったんですけども、結果としては僕の中ではこれが一番意外な位置だったかなと思っております。これと、じゃあこれと炒め野菜選べって言われたら、どっちかって言ったら僕はこっちをおすすめする。人に、いや、それぐらい意外性が想像つかないと思うんですよ、これっていうのも込みって感じですかね。はい、というわけで、芝居でございましたが、私、マックス鈴木がこちら、ヤロラーメン東京渋谷センター街総本店さんよりお送りさせていただきました。この後、まだちょっと僕お腹に余裕あるんで、なんかラーメンでも食べておこうかななんて思っております。はい、以上、マックスでした。またね、ありがとうございます。うわ、うわ